お待たせしました、リングリング7月のですね第2回目、これから開催させていただきます。前回はね、梅雨でジメジメして、暑い時にね、開催したんですけど、いつも一発目勝さんに頼んじゃってるんですけどともこさんどうですか？こんな日に素敵な彼が現れないかと思ったところ、あなたが雨宿りテレビから微笑みかけるあなたを追いかけて街から街へ近くにないそんな毎日があったわ。あなたの歌に涙がしてあなたの歌に夢を託して駅のホームであなたを待てば体さえも震えたわ。坂道はこの葉模様の石畳、まばゆく白い長い壁で足跡影を残さないでたどり着けない山の中へ続いているものなのです。
いつかは